まあ、なんでだろうって考えたら、なんでですかね。目の前でちょっと波兰的魅力教学，在台湾女生这一面最可爱。怎么样保持自己的魅力，让男生女生都喜爱？難しいですね、なんか。日本牛郎帝王罗兰参与三立花市，上传了各位担任日本音乐团长，曾单日创下6000万日元业绩。现在已是企业家的罗兰，一开口就是8期金句，究竟有什么魅力秘诀呢？まあ女性モテるために努力はしてるんですけど、まあ男性、まあイベントとかやっても結構男性の方来てくださって。まあ、なんでだろうって考えたら、なんでですかね。まあ、僕はどっちかっていうとこう才能がめちゃくちゃ昔からあって、その才能で勝負してるっていうよりもなんか後天的にこう頑張ってるみたいな部分が、まあ、頑張ればこいつのようになれるんじゃないのかなみたいな、ロールモデルにこうしてくださってる部分もあるのかなとは思いますね。罗兰也对 Kid 等主持群印象超好、喜欢台湾艺人的热情。なんだろう、こう感情をストレートに、まあ、楽しい時に、まあ、楽しいっていうリアクションをこうよりなんかしてくれるのが台湾の方々なのみたいな、まあ、男性限らずなんですけど、まあ、その感情表現の仕方がやっぱね、日本はシャイっていうことで有名じゃないですか。日本人から見るとちょっと羨ましいなっていうふうに。彼らすごいなんか、まあ、一緒にいてそんなにこう共通言語があるわけじゃないですけど、僕もそんなに中国語勉強してきたわけじゃないですし、前後もそこまで理解できるわけじゃないんですけど、なんか一緒にいて純粋に楽しいなって思わせてくれる人たちだなとは思いますね。对于台湾女生的印象、什么叫可爱？もう普段は多分感情表現上手なんでしょうけど、まあなんかちょっと若干シャイになってる瞬間があるんですよね。だから普段のこう、普段からシャイだったらあまりギャップ感じられないんですけど、まあ、よりこう普段の彼らのパーソナリティ知ってるんで、目の前でちょっと緊張したりとかするのを見ると、なんかよりこうなんか素敵だなって。まあもちろん見た目も可愛いとかはありますけど、見た目は多分人それぞれねあると思うんで、まあそのより内面的なもので言及すると、まあなんかそういうなんか普段とのギャップを見られるっていうのがあんまり日本でない感覚なんで、そういうところ含めて台湾の女性って結構素敵だなっていうふうに。